いやー、いい温泉だな。素晴らしいね。増えた。なんて部屋だっけ、泊まるの。これで男っぽいね、うん、これすか。いただいちゃいましたよ。何かな、楽しみですね。これは竹？なんだろう。竹笛さんのバンクーヘン、早速切って食べてみます。結婚式で入刀しますって、そういう感じですよね。このぐらいかな。8等分にしてみましょうかね。よいしょ。めちゃくちゃしましま、綺麗ですね、しましまは。よいしょ。はい、終わりました。ではいただきます。この卵の香り本当に良くて、ふんわりしっとり、きみこもやからめちゃくちゃ美味しいです。竹笛さんからお水が届きましたよ。実はうちのルーターが故障で発熱しまして、隣に置いてあった竹笛さんのペットボトルのお水がですね、溶けてしまったんですよね。
ルーターが故障した経緯を話さなきゃいけない事情があって、それでお話ししたところ、こちらのお水を送ってくれたんですよね。まあ、早速ね、このお水美味しいんでね、飲んでみたいと思いますよ。届きました。こちらの鈴のコップなんですけれども、竹笛さんにあったものと似てるものをね、買ってきて使ってるんですよね。これで飲むと本当に美味しいんですよね。それでは早速こちらの竹笛さんのお水をいただいてみます。嬉しいですね。本当は今年の夏休みにね、竹笛に行きたかったんですけれども、コロナ禍でね、ちょっと行けなくて。いただきます。いやー、美味しいね。これはね、やっぱり透明感があって、すごくまろやかでミネラル豊富なんでしょうね。すごく美味しい水ですね。竹笛さんのお水思い出しましたけれども、白川水源で名水百選に選ばれた水源地から50年前の雨が染み込んで50年ぶりに出てきたのがこちらのお水ということで、まろやかなんですよね。これでこちらのくまモンも帰りにいただきましてですね、竹笛さんでちょっといただいたものを紹介していこうと思いますよ。思い出の品ですね。まずこうしたね、便箋と封筒ですね。こちら石鹸ですね。こちらがシャンプー、ヘアコンディショナーですね。ボディーローションですね。シャワージェル、こんな感じでアメニティがございました。竹笛さんからお手紙が来てましたよ。ちょっと開けて見てみたいと思います。うわ、素晴らしい便箋ですね。先日は遠方より竹笛へお運びいただき誠にありがとうございました。大変な状況の中ご連絡いただき大変恐れ入ります。お元気でいらっしゃいますか。早速竹笛水ペットを送付させていただきます。大切に保管されていたということで嬉しく感じております。潤いになりましたら幸いです。ご縁を大切に今後も精一杯おもてなしに取り組む所存でございます。暑い日が続いておりますが、どうぞご自愛くださいませ。竹笛総支配人様からのお手紙が来てます。お蕎麦屋さんのサラってとこね、小国郷蕎麦街道だって、ここおすすめだってよ。お、結構な風流ですね。押してください。はい。はい、じゃあお渡ししておきます。はい。はい、7番、ね、縁起がいいね。あったかいね、すごいね。ストーブやってるんだ。へえ。椎茸だ、椎茸。ここは椎茸、ここで取れてな。これがそばに入って。うわ、そばうまそう。いただきます。うん、いいそばだ。蕎麦街道シャラさん、美味しかった。
素晴らしい。よいしょ。さあ次はどこかな。はい、食べますよ。ジャージー牛乳ソフトクリーム、これ最高にうまい。おいしい、濃厚。さすがジャージー牛。本当のソフトだね。柔らかいね。ちょうどいい硬さで、春でも食えるソフトクリーム。阿蘇小国ジャージー 4.5 牛乳の味。よいしょ。おいしいかな。クリーミーだね。これは阿蘇小国ジャージー飲むヨーグルト。これも濃厚で美味しいね。ピラント、赤牛のこと。赤牛の赤身は栄養の宝庫。アルコールによる肝機能障害の改善や血圧降下作用があるタウリン。この成分が赤牛のもも肉など赤身に多く含まれていることが発表されています。脂肪を消費させる効果のあるカルニチンも草を食べた赤牛には多く含まれることが分かってきました。サーロインステーキ、ヒレステーキ、サイコロ。今日は赤牛のサイコロステーキ 110g。 腹減った。いただきます。柔らかい柔らかい塩味だね。タレはちょっと甘醤油。しめじと赤牛最高だね。やっぱ熊本来たら赤牛だね。